今日は11月29日、いい肉の日なんですね。この日にちなんで能登町では、なんと子どもたちにお肉を使った豪華な給食が振る舞われました。能登町の宇室小学校、子どもたちが待ちかねた給食の献立は牛丼。実はこの給食に使われているお肉は県産のブランド牛能登牛です。いただきます。はい。給食にはちょっと豪勢なこのメニュー、実は能登牛の生産と出荷数が県内ナンバーワンの能登町が、子どもたちに地元への関心を深めてもらおうと去年から行っています。今日は町内の小中学生と保育所の園児1076人のために、最高級の能登牛のもも肉100キロが用意され、地元の米や野菜と合わせた能登牛牛丼が提供されました。なんか噛み応えがね、なんか違ってきて、なんか能登牛の方がなんか柔らかいって。もう食べたことあるけど、その中でもなんか一番うまかった。とても美味しかったです。能登町では来年2月にも能登牛を使った給食を振る舞う予定です。